とどまってください。気象庁は北海道から静岡県にかけての太平洋沿岸と和歌山県、徳島県の沿岸、それに伊豆諸島と小笠原諸島に大津波警報を、北海道から静岡県にかけての太平洋沿岸、和歌山県、徳島県の沿岸、それに伊豆諸島と小笠原諸島に大津波警報を、東京湾から沖縄県の宮古島、八重山地方にかけての広い範囲に津波警報を発表しています。またこの地震で、